焚き火で放課後団長です。今日はご飯炊いてます。これね。で、これやるのにね、最初にちょっと火を、このコッパですけど、今日は火を起こして、でこういう、かまど、もともと使ってますからね、すでに組んでる、こういうかまどを作ってで炊くということをやってるわけですけどね。ある意味その火を準備するだけでも手間なんですよね。手間はかかると。手間はかかるけど、手間かけた分できたご飯はめちゃくちゃ美味しいと。別に普通の米ですしね、スーパーで買ってきたいうことやけど、めちゃめちゃ美味しいです。今ちょっとこれ吹いてるの分かりますか？ちょっとね。で、火を起こして手間かけてご飯作ってっていうことをやってるとね、なんか日頃のありがたみったらあれやけど、要はじゃがまにね入れて、でご飯を炊くということを普通やりますよね。でも米と水入れてピッて押したらパッとできるということなんやけど、その過程がこういう風なのとなってんだねっていうのが分かるじゃないですか。で、昔の人はね、多分こうやって火を起こして土間のかまどでねご飯炊くとかいうことを多分やってたと、今でもね田舎の方でやっていらっしゃるかもしれないけど、なんかね、そういう手間をかけるからこそなんか分かる、今のありがたみであり、さらにその手間をかけることで得られるご飯の美味しさという価値ね、新たな価値っていうのをなんか知ることができるっていうのが、こういうね外ご飯のいいとこですよね。やってることってめちゃめちゃシンプルじゃないですか、ね、火起こしてご飯炊いてっていうことやからね。なんかね、このねシンプルであるっていうことがねものすごく大事やなというのを、こういう、暮らしというかこれやってるとね感じるわけですよ。てなことでね、ぜひね簡単なことでいいので、あんま凝ったこと必要ないんで、簡単なことで外ご飯をやってみるというのをね、ぜひおすすめします。変わりますよ、なんかね、ああそうなんだみたいなね、いうことで、はい、今ちょっと吹いて少しね収まってきました。そろそろ出来上がりかなと。